ちっちゃいやつ。探しだ。ご来園の皆様にお知らせいたします。射撃こどもの国では感染防止対策として館内の清潔な換気や遊具などの消毒を行っております。ご来園の皆様には館内に入る際の機器の消毒とマスク着用をお願いします。屋外施設ご利用の場合にご利用ください。すべての方が安心して過ごせますよう、ご理解とご協力をよろしくお願いいたします。